しです。はい、どうもかしです。で、普通。今日はですね、開けていこうかなと思います。みんな、唐揚げ全部、割とみんなであげられるからね、ちょっとね、長くなるかなと思って、ついてきました。ちなみに、一応ね、1時間以上つけてあれば、多分味は染み込んでるので、美味しく上がるかなと思います。ただ、一晩つけてしまうと、めっちゃしょっぱくなるんで、そこだけは気をつけてね。じゃあ、やっていきましょう。まずこのトッパー、このぐらいかな、用意します。粉つけた後に乗せるためのこのトレーを用意します。じゃあやっていこうか。ですね、考えていただければいいんですけどね。薄力粉でやらなきゃいけないんですけど、これで今日はやるんです。本当はね、薄力粉だよ。強力粉ダメだからね。じゃあ、ちょっとやろうかな。片栗粉1に対して小麦粉が2です。パンを作るために買ったんですけど、つけていきます。
めたらですね、フリフリします。フリフリって。そうすると中でまんべんなく片栗粉がついてくれる。にポンポンして、ね、こちらにのけときます。このね、片栗粉とか小麦粉をつける工程が結構好きでね、感触ずっとやってられる。ポンポン結構1ヶ月とか2ヶ月持つので、再度唐揚げしたい方は、はい、取っておくことをおすすめします。一応ね、油は古い油を使ってないなかった使います
大丈夫。それじゃあ上げていきます。火加減は中火で考えてください。で、最初揚げるのは、揚げ時間が3分ぐらいかなと思っています。大体色味とかね、そういうのを見なきゃ、やってらんないので、うまく揚がんないんでね。じゃあ、しばし、音を楽しんでください。
あちょっと一旦上げます。全然白いじゃんと思うかもしれないですけど、2度揚げするんで大丈夫です。今回は骨付き肉の上にですね、ちょっと、なんて言ったらいいのかな、大きめのお肉なので、普通の唐揚げだったら3分ぐらいでいいんですけど、少し長めに揚げてます。あとはね、冷蔵庫からお肉を出した後とか、そういう風なのも関係するので、
チタイムします。レンチタイムは約3分間を予定しています。で、その間ちょっと火が落としめようかなと思うので、その間、じゃじゃん。イカの唐揚げも揚げていこうかと思います。
くりしたわ。めっちゃ黄金、きつね色になるまで揚げる人もいるし、そうじゃない人もいるし、
ひ美味しいので作ってみてください。